トゥーゆうきと、はい、今回なんですけども2人で当てたあの500円のくじの駄菓子セット、年末の動画よ。そうそれでね、あの2022年を締めくくったから、私たちそうまあね、あんな感じでね、今回ね当たるとは思ってない。ただね、もう4つしかなかったの。もう4パックをあの全部買い占めました。買い占めてミュウツー V スター SAR か、ナタネの活気 SAR か、コイキング AR。 なんかさ、買い占めたって言うとさ、結構莫大な金額だとするけど、これ全部でいくらでしたか。2000円。あの、なんていうの、サムネ詐欺。でもさ、詐欺にはならないよね。買い占めましたはさ、まあ、買い占めたんだから。マジで普通に買い占めたんだから。はい、そんな感じでね、今回は大当たりのミュウツー V スター SAR を狙っていきたいと思います。残ってる。いやー、でもね、みんな避けていってくれるからね、大体結構避けていってくれるよね、当たりを。確かに結構残ったりするんで、わからないけど、一つでも当たったら爆発だからね、言っても。コイキングは多分 AR 1900円らしいんじゃないですか。確かに。ああね、お値段ついてるよね。そう、これあのニロちゃんのために当てたっていう賞多分上がってると思うんで、今回は僕たち持ってないんで、僕たちのために、はい、当てたいと思います。ウィーン、それじゃあやっていこう。ジラヤマトフリーダム、いきます。はいはいはい、じゃあまず一つ目、ハートチップル、スーパーハートチップル。これさ、昔食べたよな。食べた。世代が違いども食べてるってことか。うん、そうだよ。そうだよね。結構これ食べてない人結構少ないんじゃないの、世の中で。うん、あのさ、駄菓子ってさ、すごいと思わない？子供の時に必ずたしなむものじゃん。うん、確かに。でさ、駄菓子に関してはさ、結構みんなさ、年がさ離れててもこれ食べたことあるよっていうやつがさ結構ない。あ、あるある。キャベツ太郎だとかさ、あるもうお父さん世代からある。そう、うまい棒だとかさ、もうあんなのもずっとさ同じじゃん。すごいよね。まあ言ったらドラゴンボールみたいなもんだよね、駄菓子って。ドラゴンボールとかってさ、昔の人から見ててもさ、うん、普通に見てられるじゃん。で、あの話通じるじゃん。ああ、そうだね。今の子供たちにドラゴンボールの話しても通じるでしょ。通じる。でも俺たちの時でもドラゴンボールってやってたわけで、うんうんうん、で、俺たちのお父さんのところもドラゴンボール見てたわけで、うん、ってことはもうおじいちゃんにもドラゴンボールが話通じるわけよ、うん、で、駄菓子も一緒で、実は俺たちの親父もその駄菓子を言ってて、うん、なおかつ俺たちも分かってて、うん、で、自分たちの子供たちにも駄菓子が分かる。世代をめちゃめちゃまたげるっていうのすごくいいよね。うん、はい。駄菓子でこれだけ語れるの多分食べないだけだもん。はい。泡コーラ。これは俺あんまり得意じゃないんだ。シュワシュワするやつだ。得意じゃないの、トミちゃん。あんまり得意じゃない。そのままお口にポイって書いてあるよ。マジで？うん。得意じゃないのに。お、YouTuber 魂見た。大丈夫。あのね、口の中よりかも、うん、足の方が痛い。あ、しゃがんでるからね、神々しいんだけど。足の方が痛い。うん、足痛いよね。はい、それ行きます、うん。しゃがんで取るっていう。マジ後ろが神々しいな。見てこれ、俺のこのアイアイとかっこよくね、これ。あっかっけえ。あと私抜いたら景色が綺麗になった。かっけえ。はい、次。はい、ガブリッチョ。ガブリッチョ。パクリじゃねえかよ。ちなみに、中身、これよ。いや、これね、違う、聞いて。ねガブリチューの方がエグいから。あ、でもガブリチュー半分ぐらいしか。でも、俺、思ってんだけど、うん、多分これ2番煎じじゃん。2番煎じです。ガブリチューじゃないじゃん。うん、カジリチュー、多分そのガブリチューをパクったやつでしょ。うん、オマージュしたやつじゃん。うん、オマージュしてこれやっちゃダメでしょ。そこまでオマージュしなくていいよって話だよね。これ見て、これそこは見習うなって。これ4分の1じゃないよね。はい、なんか子供の頃はさ、袋パンパンにさ、おやつが入っててさ。ああ、そうだね。最近チョコ材なことするところいっぱいあるから。うん、ほんとそれ悲しくなるよ。うん、中身変えてる。まあでも仕方ないんだよね、原材料が高いからね。仕方ない。それは誰のせいだか分かりますか、皆さん。国を動かしてる政府のせいです。トミちゃん政治家になるんでしょ。なるよ、ね、君たちがあのやってくれたら俺なるよ。はい、次、モンスタースタンプ。え、知らない。何？いや、これ美味しいんだよ、これ。これラムネ。またラムネかよ。
これラムネ美味しいんだ。これカミさんラムネとかゼリーとか食べるよね。これ水にここつけてペタってやるとスタンプできるっていう。じゃあベロベロ言ってもスタンプペイして。わかりません。微妙微妙。うめうめ。やっぱスタンプはカミにするもんだな。あ、出た。いちごじゃない方が美味しいのよ、この占いチョコみたいなやつ。やったな、これさ、あの子供の頃さ、駄菓子屋行ったら必ず買ってその日の運勢占ってた。これであったわ、これ後ろに書いてあるな。お出かけとか、恋愛とか、あったあった、これもあるよ。本当だ。今回もある。今日の運勢は何何、ちょっと見せて。はい、うんと、じゃあお出かけ、あ、じゃあお出かけポチして、三角ですね。お出かけ三角ですね。映んねえか。わかんないね。あー飛んでった。ファルセットが効いたぜ。はーってラッキーになっちゃったよ。はい、お菓子はね、もうこれだけ。ラストこれですね。これが多分、あ、もうカードだわ。もうカードなんだ、ほら、ポケモンカードだよ。一撃ポケモンカード。じゃあ行きます。スリーブ入ってない。行きます、せーの、ドン。おいおいおい、ソリンダーだよ。まあ、レアだけれども。子供は嬉しいかもよ。気がついて、子供はね、うん。はい、じゃあ、あの1回目で尺かなり使ったんで、2回目からあのいつもいつでもできます。いつもいつでも。あの最終的にカードだけ見てるけど、ダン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 。そうでも一応ラインナップさ、違くなってんのかっていうのもちょっと気にならん。はっきり気になる。ちょっと気になるよね、ちょっとだけね。いや一緒やん。いや最初これだったじゃん、さっきも。あ、全部一緒ですね。あ、ガチか。全部一緒。あ、もうあの全部一緒です。あ、じゃあ早送りで。あ、もうこれ全部一緒。これはなんかさ、ラインナップちょっと弱くなってる感じしない？待って、これで弱いとかって。スカレット・バイオレットの時はもう少しなんか入ってなかった。あ、それもそうだし、あのなんかね、見慣れたやつ入ってたよね、カッポ・エビセンとか。あ、そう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 。あ、嬉しいなっていうの入ってたけど、はい、2枚目いきます。いいよ、せーの、ドン。あ、でもまあミュウ。あ、あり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 。タンパック目。あれ、これ入ってないのかな、残ってない、もしかして。ただあのね、あ、まあ、ラインナップまたハートチップだったりしない？いや、もう全然ハートチップや。全然ハートチップよ、ハートのチップよ。あんと変わらん、何にも変わらない。泡玉グレープになったもんだ。何にも変わらない。まあそこら辺の味はね、多少変わってるわ。かじり中がコーラ味からサイダー味になったぐらい。でみんながみたいな、こっちで。これ当たりはスリーブ入ってんのかね。あ、違う、入ってるでしょ。じゃあ俺こうやって手突っ込んだ瞬間に、あ、スリーブ入ってなかったら終わりってこと。うん、せーの、ドン。逆だった。なんだ、色か。好きだな、ハート。じゃあ、まあ、とりあえずラストね。うん、さあ、今回の結果どうなったでしょうか。ラストいきます。せーの、ドン。あ、ゲンガ。あ、怖い。ゲンガ。まあ、そんなこともあろうかと、はい、ショートでやった闇あるわけですよ。さあ、闇のお時間です。こちらね。1袋330円、当たり付き。怒らないでね。でもショートの方ではそんなに怒るような内容じゃなかったよね。確かに。いやー、でも駄菓子はね、誰でも食えるからな。しかも手軽に食べれるからすごくいいよね。お、パンなの大好き大好き。これ、カミちゃん好きなやつ。大好き。誰？うまい。うまそう。あ、かわいい。かわいいじゃん。食感かわいいよ。あ、ロールキャンディー、これ大好き。韓国のさ、うん、お菓子で出てきたやつ。そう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 。あ、どんぶりガムと10円ガム、これ大好き。うまっ。普通に食っとるやん。え、あ、見て、スーパーボール。またかい。これは2つの世界、トゥーワールドよ。あげる。きらめく星座がトゥーワールド。でね、めっちゃ可愛いの入ってる。めっちゃ可愛いの。可愛い。待って。あのさ、こっちの方が良くない？やってる方が良くない？330円でラスカル入ってる。えぐ。可愛い。可愛い。ちょっとシャイにあげよう。ほんで待ってね、闇袋っていうのはね、入ってるんですよ。くじ引き券。うん。あ、福引き券。いいね。おやつタイムになってるの？
飛びやつタイプになってしまった。うまいな、思って。これね、着ていくよ、うん、ここに当たりか外れか書いてある、確か、うん、きっとね、うん、じゃあ、はい、はい、本日はこれで終わりたいと思います。うまっ。なんか闇袋の方が、うん、ラインナップよくね。あ、全然良かった。歌詞のラインナップも俺寄りって感じ。あー、そうだね、うん、確かに確かに。しかもラスから入ってて超可愛いし、ありあり、うまっ。じゃあ、はるなちゃんの相棒1位に決めてもらおうかな。 OK。 何やったの？ポケモン駄菓子と予備くじやってきました。はい、そんな感じで、この動画が良かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。年内1万人目指してるので応援お願いします。それじゃまた。なんかちょっと違くね。